ジャニーズの CD アルバムを聴いたとき、シングルカット曲やリード曲ではないけれど、これは名曲だ。と感じる作品を発見したことがある人は少なくないだろう。実際、ファンの間で、隠れた名曲、として人気に火がつき、コンサートで披露されると大きな歓声が上がる曲もある。嵐が2007年に発売したアルバム、タイムに収録されている、ラブシチュエーション。 はその一つで、どのグループにもこうした知る人ぞ知る一曲が存在していることだろう。そこで、サイゾーウーマンは、ジャニーズグループの新しい、隠れた名曲、をいち早くリサーチ。今回は、スノーマンのサードアルバム、I Do Me 通常版、の中から、批評家、ライターで、スピッツ論、分裂、するポップミュージック、イーストプレス、の著者として知られる伏見春さんに、 アルバム全体のレビューとともに、隠れた名曲、候補をセレクトしてもらった。スノーマンにとって、楽曲は衣装だ。その曲が、9人をどのように魅力的に映すことができるか。どのような演技を引き出すことができるか。そのような観点から、クリエイターは楽曲を作曲し、作詞し、演奏し、録音し、打ち込み、編集し、プロデューサーは楽曲たちをまとめていく。 I love you と愛言葉と愛の言葉を愛の音で重ねる冒頭曲愛言葉ではピアノとストリングスを前面に押し出したバンドサウンドが選ばれダンスフロアの興奮に身を任せる姿をスノーマンが演じるスーパーディーパーでは分厚いシンセとハンドクラックからドロップして再度浮上する EDM の形式が選択される 様々なジャンルの楽曲スタイルを衣装のように着替えていく仕組みによって、アルバムの再生時間はスノーマンのショーとして聴き手の中で脳内再生される。中でも、洗練された衣装として響くのは9曲目の、クラクラだ、だメローな R&B 風ポップの衣装をまといつつ、本曲において、ピュアで純白なキャラクターとセクシーでダーティーなキャラクターが衝突する9人の複雑な魅力が、巧みに引き出されている。 トラップ風の細かく刻んだプログラミングと、ソうディジーディジー、と三連符で歌う時のブルーノートに、スノーマンの色気が醸し出される。シンバルの逆再生音が響いたと思うと、ベースのうねりが耳に届く。ベースボールベアーやゲスの極みを止め、思わせる四つ打ちのバンドサウンドは、夏と恋と青春というリリックの設定においても上記の2バンドを想起させる。 イントロの盛り上がりから一度落ち着いた後、最初の A メロにおけるギターカッティングが爽やかで心地よい。最後のサビに向かう前のピアノブレイクも、自在にスピード感を変えていくダイナミックなドラムも気持ちいい。しかし、何と言っても素晴らしいのは冒頭から楽曲を牽引していく山口疲労のベースだ。合言葉、や、レディーゴーラウンド、でも巧みなプレイを聞かせる山口は、8月の青、 においてその技術を全開に響かせる。太く伸びる低音が指を弦の上で滑らせることで分厚いうねりとなってリスナーの耳に届く。そのうねりが曲の中で持続的な快楽となるのだ。音量の大小の変化によって盛り上がりを作る当局の中で最初から最後まで続く喜びが潜む。魅力の二重構造があるから何度も聴きたくなってしまう。そうした二重構造は おーお,ーお,ーおー、と繰り返す主観的にエモーショナルな瞬間において、まるで、まんま運命じゃね。ここ、世界の中心じゃね、と客観的な解約、改逆を込める歌の二重性と重なっている。自信に満ちた態度とコミカルに自らを笑う振る舞いが同居する、スノーマンらしいサマーソング。アルバム後半、ラウールと佐久間大介によるデュエット曲。再生が始まると、 低音のうごめきと規則的なノイズが次第に近づいてくる。不穏だ。それを切断する高音の後に、怪しいシンセとゴソゴソとした具体音が聞こえ出す。TI 機なベーヤ TI 機ベースボン N ンという意味を書いた声がリズミカルに重なり、キックドラムが太くハードに響き出す。高質なサウンドが織りなす、インダストリアルミニマルテクノ、ラウールのボソボソとした低音と、 佐久間の甘い高音によるオクターブ違いのユニゾンは、二人それぞれの魅力を強調しつつ調和している。メンバー中、最も背の高いラウールと最も低い佐久間の組み合わせは、おそらく対称性を狙ったものだろう。その狙いは成功している。キックの4分の繰り返しの中で、カエルの鳴き声のごとき音や鉄を金具で打つような神高い音が微細にリズムを変えていく。 水の流れる音やスーパーマリオがコインを取るときに似た音もサウンドコラージュ的に使いつつ、全体としては抑制した印象を与える。抑えられつつ磨かれたサウンドデザインによって、二人の声が次第に艶を帯びていく様が素晴らしい。ちなみに、岩本明、深沢達也、宮舘涼太による次曲、ブルームブルームブルーム、もうトラックと K-POP の解釈として優れており、 リズムは太く鋭く、韓国語のラップを含む歌が野生的で生き生きとしている。連続して聴くと、とてもいい。